岩の坂道を小刃物の石畳まばゆく白い長い壁、足跡も影も残さないで、たどり着けない山の中続いているものなのです。背中の夢に浮かぶ小舟に、あなたが今でもタンを振るようだ。背中の夢に浮かぶ小舟に、あなたが今でもタンを振るようだ。マリオランを久しぶりに5、6年前だったかな、あれ出たのね。その当時もやりましたけど、で結局お金を払わないで取れるコインは全部取ったのかな当時ね。お金払うの嫌だからそのまま終わりにしちゃいましたけど、それ久しぶりにこう、前はその時は iPhone でやってたのかな、今は iPad でやってますけど、久しぶりにやってやっぱり面白いんだ。その面白さっていうのがさ、結局さ、もうファミコンのスーパーマリオ最初にやった時とそんな変わんないぐらい面白いんだよね。ほんともう何十年っていう時間を超えてまだ面白いっていうんだから、まあすごいもんだと思いました。スーパーマリオラン、今日はいいねつけようと思います。また明日。